JR 山陽線熊山駅をご紹介します。信仰の山熊山、川を挟んで町が広がる熊の仕業か、プールみたいな競技場。それではスタート。通過したことは何度もありますが、初めて下車します。どんな駅や街か楽しみです。熊山駅到着。 JR 山陽線熊山駅は岡山県東部にある駅で、赤岩市に位置します。乗ってきたのは黄色い115系電車。通勤通学者を乗せて出発していきました。岡山駅まで27分です。熊山駅は万富駅と和気駅の間にあります。今朝はまだ朝もやが残ります。ホームは相対式が1線、島式が2線あるようですが、真ん中のホームは使用していないようですね。駅ナンバーは JRS08。 待合室は少し離れています。旅客上屋って言うんだね。建てられたのは昭和5年。かつては蒸気機関車が走っていたんだよね。僕よりいろんなものを見てきていますね。黒字に白文字は珍しいかも。この古戦橋は柱が立派ですね。鉄道院っていつのことか。明治41年に設置され、大正9年に鉄道省に昇格したそうです。100年以上前の古戦橋なのか。すごいな。窓ガラスがない作りで、塗装をやり直したりして使用してきたんだね。こちらは北東、次は和気駅。山々がもやってる。こちらは南西、次は万富。ちょうど列車が来ました。ゆっくり入線です。この古戦橋は明治45年の製造ですが、当初は山陽線の瀬戸駅にありました。昭和35年に移築されました。そして近代化産業遺産に指定されています。また登録鉄道文化財にも登録されています。駅舎は木造で瓦葺き、色からすると備前焼き瓦のようです。改札はドアがない簡易式の自動改札機です。使用済みの切符入れの箱もついています。お、写真がいっぱいあるね。エイが種まく旅人の撮影地だったんだね。モバイルスイカで出場します。無人駅でこじんまりしています。この作品はシリーズもので第3弾夢の継ぎ木の撮影があったようです。2016年全国公開されました。よーし、ロケ地巡りと行くかとは行かないんだよな。さて、駅前はロータリーまで屋根がついていて親切。日差しが柔らかく降り注ぎます。駅名の表示はどこだ。見つけた。隠れてしまったんだね。駅は赤岩市の南東にあり、市内唯一の駅です。今回はこちらの熊山農産物直売センターまで行こうと思います。ロータリーは緩くて広い。道路がきれいで最近改修された感じですね。送迎用駐車場もあって、近くには別の駐車場もあるようです。しかも無料とはいいね。休憩所って珍しい。観光案内所でもなさそう。隣には簡易郵便局が併設されていますが、 ATM はないようです。
令和元年に改修工事がされ、ちっちゃい駅舎と大きなロータリーになりました。バスは赤岩市営バスです。これでも農産物直売センターのあたりに行けると思いますが、今日はとことん歩きます。駅からタクシーの横を通り、線路に沿って歩きます。鳥行きの特急稲葉号です。9時前には鳥取に着いてるでしょうね。早いです。ここ熊山は古くから熊山が信仰の対象になっており、霊峰とされてきました。標高508メートルの熊山はこの奥にあって、周辺では一番高い山です。熊山神社や熊山遺跡があり、歴史を感じるポイントです。さっきから思ってたんだけど、ここって朝を味わえるところですね。駅からは登山口を通ってかなり登っていく熊山コース。ああ、遺跡だね、これは。こんなんがあるんだ。近くには進学校の岡山白陵の中学高校があります。鉄道には廃線箇所があります。線路を付け替えたのかな。朝露で曇ってます。畑には里芋。こちらは柿。まだ青いな。駅の無料駐車場です。広大だ。空には飛行機、岡山空港からですね。そしてドーンと一級河川の吉井川が広がります。吉井川は鳥取県との境の三国山を源とし、南に流れています。133キロの川なので100キロ以上流れてきたんですね。対岸は白っぽい建物が多いようです。遠くに見える高架は山陽自動車道です。下に降りてみましょう。今日は10月16日ですが、2日前に花火大会がここであったんです。秋の花火は最近増えてますね。多くの人が楽しんだことでしょう。また水辺の学校として親しまれているところです。朝日が昇ってきたよ。いい一日になりそうだ。吉井川に架かる熊山橋です。川幅が広いけど、ここまで上がる可能性があるんですね。すんごい高いところまで増えるんやな。そして川で漁をするにはそれなりの料金を払う必要があります。知らない漁法が並んでますね。県道79号を進んでみましょう。通勤の時間帯でひっきりなしに車が通ります。向こうは工場が並んでいるみたいですね。上流の先は和気です。白く雲海のようになっていますね。2023年の秋は気温の高い日が続いていましたが、ようやく涼しくなってきました。紅葉はまだこれからです。川岸にあるのは当地の詩人、永瀬清子の作品が刻まれた石碑です。ここに来なければ知らなかったかもな。熊山橋は駅からの徒歩通勤者のルートになります。みんな左に曲がっていくので工場に向かうようです。熊山工業団地があるのか。求人では駅から車で5分とかあるんだろうけど、歩いたらいい運動になるね。それでは行ってらっしゃい。歩道の脇には観光案内があり、永瀬清子の里と言われているらしい。こんな方です。後でまた出てきます。
まずは朝ごはんにしよう。喫茶スバルです。ちゃんとオープンしてますよ。店の駐車場は軽自動車がたくさん、特に軽トラだね。おじいちゃんについて行ってみよう。店内は4人掛けが4つほどでいっぱい。メニューはモーニング1つだけ。値段が書いてなく心配になる。コーヒーとトーストゆで卵のシンプルな構成。ごちそうさまでした。お腹いっぱいにはならなかったけど、地域のリアルなことが聞けて嬉しかった。週明けのゴミステーションはいっぱいです。この家は看板のコレクターのようです。横の壁にもぎっしり。もう刈り取ってもいいんではないかな。楽しそうな大きい遊具が構えています。校門に来ました。落ち着いた雰囲気を持つ小学校です。私立みたいに立派ですね。学校の前は熊山の中心部にあたり、いろんな施設が集まっています。駅からは 1.5 キロ離れています。まずは家電量販店のエディオン、フランチャイズ店ですね。コンビニのセブンイレブン、続いて JA 晴れの国岡山の熊山支店、 JA の A コープ熊山店。開店は9時半なのでまだ閉まっています。それから赤岩市役所熊山支所、レトロモダンな建物だね。赤岩市の人口は約4万3000人、少しずつ減少を続けています。本町は山陽地域にあり、最寄り駅は2つ離れた瀬戸駅になります。熊山ふれあいセンターは多目的ホールと会議室を備えています。あ、花火大会のポスターだ。天気良くて良かったですね。隣には熊山診療所、なくてはならない施設ですね。ぎゅーっと固まってましたね。少し離れると農地が広がります。キャベツの畑です。晴れの日が多いのでよく育つだろうな。金木犀の匂いがします。秋を感じる匂いですね。集落の道を進みます。ほどなくして長瀬清子の生家に到着しました。明治時代の町屋建築です。2017年に登録有形文化財に登録されています。予約してないし、月曜日なので空いてません。改修工事により再生し、観光施設として充実させていきそうですね。歩き始めたらすぐに見たことある像を発見。和気の清丸公の墓所と伝えられる場所です。分骨された一つの箇所のようです。和気駅では和気神社にも行けてよかったな。足元には熊山のマンホール、かわいい熊が出現しました。他には消火栓にも、そして水道の仕切り弁にも、至る所で見かけます。集落を抜けました。
農地を優先して作られています。山の近くの道が集落と集落をつないでいたようです。すると一枚の田んぼが稲刈りされずに残っています。この感じからするとイノシシの被害に遭ったようですね。獣道っぽいものがあるね。足跡があるな。次の集落には牛を飼っていました。はい、はい、備前黒牛なのかな。近くには稲わらをラップしたものが並んでいました。ラップすることで稲わらが発酵して牛の餌になるんだって。この辺のお墓は日がよく当たる南斜面にあるんですよ。さて、熊山農産物直売センターにやってきました。古くからある直売所です。昼食にしようと思います。安くてボリュームがあると聞いてきたんです。ところが食堂の方は閉店となってました。店内は柿が少しあるくらいでした。あとは備前焼きの置物。意外だったのは農業用ドローンも販売していたことです。柿を買いました。ちょっと緑っぽいところがありますが、この品種ではこれが今が食べ頃なんだって。熊山運動公園に来ました。綺麗に描いてますね。野球場にテニスコート5面、そしてホッケー場があるんです。プールみたいに青い。平成17年の晴れの国岡山国体のホッケー会場にもなりました。こんなに広い場所使うんだね。近くの釜川に架かる橋は平成16年にでき、国体橋でした。さあ戻っていきましょう。食べれなかったの残念ね。舗装されてない道に入ってきました。やっぱ柔らかいな。歩く時のこの音がないし、接触する強さ柔らかいわ。バッタが飛ぶ飛ぶ。おお、山の色が少し冬の準備を始めましたね。わけの霧はすっかりなくなりましたね。よく山が見えます。多分あれがわけ富士かな。行き止まりかな。この道はどうだろう。カマキリに鉢合わせしたじゃないか。睨み合いこ、お邪魔しました。お関地区に来ました。児童公園の前に春日神社があります。障子がはめ込んでありますね。文政6年9月200年前か。ここも備前焼の狛犬です。手が人間とは違う。爪だ。神社幕が貼られていますね。昨日あたりお祭りだったのかな。賽銭箱が中にあるのか。ならば
扉を開けて入れよう。取られませんように、はい、村で大切に守られてきた神社ですね。帰りは急な階段に気をつけましょう。随神門をくぐると狛犬のシルエットがあるんですよ。不思議と落ち着きますね。 A コープ熊山店に戻ってきました。この周辺で一番のスーパーらしく、品揃えが良くて、特に JA らしく農産物と海産物が充実していました。白バラコーヒーは鳥取県の大山から来ています。うまいな。すすきもそよぎ、秋ですね。駅まで再び歩きます。あと1キロ。朝行った喫茶店には車がありません。農作業してんのかな。花火大会の片付けもあと少し。会場の片付けは終わった。いやー、よく歩いたな。熊山の町、ありがとう。ロータリー面白い形してるね。岡山まで7駅、420円。モバイルスイカで入っていきます。歴史ある古戦況を渡って2番線へ。熊山はゆっくりと時間が流れ、自然に親しむにはいいところです。何もないと思えばそれだけのこと。あるもので過不足なく生活するのがいいのかもね。それでは今回はここまで。また次の駅でお会いしましょう。チャンネル登録お願いします。